今日はとっても簡単なキウイのカット方法を3つお伝えします。こんにちは、ジャパンフルーツチャンネルのあかりです。皆さんは普段どのようにキウイをカットされていますか？今日はとっても簡単なキウイのカット方法を3つお伝えします。それでは早速切っていきましょう。Let's go! ではまず1つ目の切り方をしていきます。はい、こちらキウイを準備しまして半分に切ります。これをスプーンで食べる、とってもとっても簡単な、私たちが小学校の時にやってきた方法です。小学校の給食でよくこんな風に食べましたよね。実はこの切り方、ビタミン C を保管しておくのに一番いいんです。キウイはフルーツの中で最もビタミン C が多い果物だと言われています。で、そのビタミン C ですが、空気に触れるとなんと壊れてしまうんですね。なので、そのキウイの持っているビタミン C をそのまま全部いただくならば、この半分に切る方法だと、やっぱり空気にこう触れる面積が一番少ないので、一番ビタミン C を取り入れることができます。使用用途としては、お子様がいらっしゃる場合、お弁当とか旦那様のお弁当とかに最適だと思います。続いて2つ目の切り方は、キウイのスイカ切りです。先ほどのこう半分に切ったキウイをそのままもう半分、そしてまあこれをスイカに見立てていただいて、このように切ります。はい、これで完成。このまま口に運んで、スイカのようにカプッとかぶりついて食べます。こちらはですね、食べるときに手が汚れない、パーティーとか、まあみんなで集まって食べるときにいいと思います。また見た目も可愛いんですよね。こんな風に皮がついて、普段よく見るときはもう皮がすべてなくなったキウイだと思うんですけど、こんな風についてることによってちょっと若干スイカに見えたりして可愛い。続いて3つ目の切り方です。こちらはね、キウイすべての皮を剥いていく方法になります。まずヘタを切り落とします。こっちの頭の部分にですね、芯がついてるので、こうやって切り目だけ入れて、こうくるっと回して取ってあげます。それでは剥いていきましょう。私結構このやり方苦手ですね。こうやって立てて、こう皮を剃り落としていくやり方なんですけど、包丁に慣れてる方はいいかもしれません。慣れてない方は、なんとこの方法、ピーラーで代用が効きます。てってれー、救世主。それではピーラーで剥いていきましょう。なんとね、こうキウイもピーラーで剥けちゃうんですよ。もうすごく簡単。あ、でもこれ柔らかいキウイだとぐちゅってなっちゃうのでできません。ある程度硬さがあるもの、こう押してみて、まだ弾力があるものだと可能なんで、それちょっと注意してくださいね。はい、もう男性でもね、このやり方だととっても綺麗に剥けます。ぜひ奥さんにやってあげてみてください。え、どうしたの、こんなに綺麗に剥けちゃってっていう風に、ね、なるのが容易に想像できます。はい、じゃあ綺麗に剥けました。はい、見てください。これ私が包丁で削ぎ落とした時、結構深くいってるんですけど、ピーラー様もう綺麗に薄剃りできてます。はい、こちら全部剥く方法なんですけど、もう一つあります。まあ、リンゴのようにくるくると剥いていく方法になるんで、ちょっとそっちもやっておきましょう。はい、こちらもう一つのキウイ、先ほどと同様ヘタを抜けていきます。あらら、あ、もったいない。これ気持ちいいんですよ。
こう綺麗に抜いて、あ、さっきのちょっと失敗してたかも、今の成功です。ほら豚が抜きました。でこれはもうリンゴのようにこうくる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 と抜いていきます。普段はい、抜けました。このように2つできましたね。ちょっとよく見比べてみるとピーラーでやった方が 薄く剥けてます。それでは今から切っていきます。切るのには2つの方法があります。まずは1つ目、農家さんに教えていただいた三日月のような切り方です。キウイはこの頭と後ろの方、お尻の方が甘みが詰まってます。まあ、白い部分ももちろんそうなんですけど、なのでこの切り方をすると均等に甘さがいくんですね。あんまり熟してないなって思うキウイを食べられる際にはこの切り方をおすすめします。はい、できました。続いて2つ目の切り方していきます。こちらはもう一番スタンダードだと思うんですけど、輪切りです。はい、やっぱり綺麗ですね、この見え方。以上、簡単なキウイの切り方講座でした。いかがだったでしょうか。このように長期間食べるまでに時間が空く場合のカット方法や、またパーティーの時、そして家族で食べる、お客さんに出す時など方法を使い分けることによって適切に美味しくいただくことができます。どれもとっても簡単なので、ぜひお試しください。本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。カット方法の違いによって味は変わるのかなど検証も行っていますので、ぜひご覧くださいね。それではまた次の動画で。ありがとうございました。